31番小泉一馬議員。31番小泉一馬であります。善光寺表参道中央通り歩行者優先道路整備計画、今執行されている事業ですが、これについて伺いたいと思います。歩道と車道のフラット化、車道の石畳化等をうたうこの事業でありますが、当初に見込まれた予算、また現在までに投下された事業費と今後の執行見込み額、それらの合計額、これらについてまずお尋ねいたします。熱投資整備局部長。お答えいたします。中央通り歩行者優先道路化事業につきましては、現在の道路幅員の中で9メートル車道を6メートルに縮小し、片側 4.5 メートル歩道を6メートルに拡幅をしております。事業につきましては、国道19号の新田町交差点から国道406号の大門交差点までの700メートル区間において歩道のフラット化や石畳化を合わせて行っております。今のご質問につきましてお答えいたしますが、当初見込みました総事業費につきましては約7億円であります。次に平成22年度から現在までに投入した事業費は約5億6000万円になります。また今後発注を予定している事業につきましては約2億円の見込みであります。従いまして、この結果総事業費は約7億6000万円となり、当初見込んだ総事業費よりも6000万円程度増額の見込みとなります。その理由につきましては、労務費の増加と中国から輸入をしております石材価格の値上がりによるものであります。今後の工事発注に際しましては設計内容を十分精査し、引き続き事業費の縮減に努めてまいりたいと考えております。以上でございます。小泉一馬議員。今当初より6000万円事業費が増額とされているというお話でございました。そうまでして実行しなければいけないその事業の目的、これについて確認させていただきたいと思います。熱都市整備部長。お答えいたします。中央通り歩行者優先道路化事業につきましては、都市再生整備計画における整備方針、都市機能の集積と公共交通網の充実による歩いて暮らせる街に基づき、車中心の道路から歩行者に優しく歩いて楽しい通りとなるよう、善光寺表参道としての魅力向上と機能の充実を図ることを目的に整備をしているものでございます。また第2期長野市中心市街地活性化基本計画における事業にも位置づけられており、魅力ある通りに整備することで街中の回遊性を向上させ、目標の一つにある歩きたくなる街の実現を目指すものでございます。以上でございます。小泉一馬議員。今歩きたくなる街が目的の一つだというお話がありました。今まだ現在施工中ではあるんですが、一部は完了しています。現在のですね、事業目的の達成状況をどのように検証し評価されているのか、この点についてお伺いたいと思います。熱都市整備部長。
中央通り歩行者優先道路化事業の実施に向けましては、平成16年から20年にかけて、歩行者優先道路の社会実験、これを7回実施しておりまして、地元住民の合意形成を経て、事業化に至ったものでございます。その中心組織となったものが、表参道ふれあい通り推進委員会で、本事業については、当初から住民が主体となって計画実施してまいったものです。ご質問の事業の効果の検証につきましては、事業化にあたって国の支援を受ける際に事前にその方法を定めております。具体的には、都市再生整備計画善光寺表参道地区において、目標を定量化する指標を定め、事業の完了時に事業評価を実施することになっております。この指標では、一つとして、中央通りの歩行者、自転車数があり、これまで毎年減少してきた歩行者通行量に歯止めをかけ、少しでも上昇に転じることとしております。もう一つの目標にあります、善光寺表参道地区のまちづくりに対する満足度調査、こちらにつきましては、市民アンケートの実施により把握するもので、今年度は中間調査のアンケートを先日発送したところでございます。事業完了後には、改めて調査を実施し、最終的に事業の効果を評価してまいりたいと考えております。なお、先日の新聞報道にありましたように、西五町において、広くなった歩道を活用して門前市が企画されるなど、本事業を転機に、周辺の商店街がさまざまな活用されるよう、大いに期待をしているところでございます。以上でございます。小泉一馬議員。長野市の歩行者通行量調査結果報告書っていうのがあるんですね。今のお話だと完了時に、成果測効果測定するんだということですが、ここにすでに一部結果が出ています。新田町交差点、平成22年7月調査では2万3145人、これが交通量、歩行者交通量の結果です。で、24年、2万611人、11% 減です。同じく、これは前、あ、すみません、権堂のアーケード西口付近では、22年、施工前では1万8469人、これが24年では1万5963人。14% 減となっています。石畳化することによって歩いて楽しくなるまちづくりが実現するはずがですね、今これ申し上げたのはすでに完了しているところですよね。区間が実際は減っちゃっている、これをどう評価するのか伺います。熱都市整備部長。お答えいたします。ただいま事業完了後にも調査を行うと申し上げましたものと、途中で申し上げましたように、中間地点、現在においても評価をしていくということで、アンケート調査を実施しているところでございます。ただいまご質問にありました、通行量の調査、こちらにつきましては、都市再生整備計画の中間的な、評価ということで、毎年度交通量の調査を実施しております。それでただいまご指摘がありましたように、24年度数値がかなり下がっております。ただ平均しまして、平成14年からこの事業を実施する前に、歩行者通行量は14年当時2万4000人、ゴンドを開けとる通り前にあったものが、今ご指摘ありましたように22年には1万8000人ほどに落ちてきているということで、それ以降は平成24年度を特例といたしましては、ほぼコンスタントに1万9000人の通行量がございます。
先ほど申し上げましたように、この1万9000人の歩行者の自転車通行量を減らさないように、もしくは極力増やすようにということで、目標値を設定し、実施しているものでございます。以上でございます。小泉一馬議員。はい、長。ちょっと認識に違いがあると思うんですね。過去10年間で、先ほど申し上げた地点、新田町交差点および善光寺の、すみません、権堂の西口、アーケードの出口、これ、過去10年間でいずれも平成24年が最低の数値であると私は認識しています。で、もう一つお聞きしたいんですが、これ、今まで7月20日実施だったんですよね。それが今年から9月実施になるんだと聞いておりますが、これ、ベンチマークの継続性、有効性についてどうお考えなのか、これ、数値がね、きちんとした思うような数値ができないから、9月にしちゃうということではないと思いますけど、その理由についてお尋ねします。熱都市整備部長。ただいまご質問ありました調査時期の変更ということにつきましては、ちょっと答え持ち合わせておりませんので、また後ほど答えさせていただきたいというふうに考えております。よろしくお願いします。小泉一馬議員。はい、議長。まあ、言うまでもないことですけれども、思うような効果が出ないから、じゃあ物差しを変えてしまえなどという議論は許されない。これは7月に戻すべきであると私は主張いたします。さて、話を変えまして、金沢議員の質問にありましたように、ソフトウェアとしてこの通りをきちんと活用していくということが大事であります。ハードウェア、つまり箱物だけ作ってソフトウェアが追いついていない、そういった指摘が市民から寄せられるようでは恥ずかしい。私、小泉一馬は、道路専用の特例の活用、これを用いまして、民間事業者と共同し、歩道を事業のように供していかがか、例えばオープンカフェなんかをですね、この広くなった歩道の部分でやったらどうかと、このような取り組み、いかがでしょうか、ご質問します。熱都市整備部長。お答えいたします。道路専用許可の特例につきましては、道路空間を活用して町のにぎわい創出や道路利用者等の利便増進に資する施設について、一定の条件の下で道路専用許可基準を緩和できる制度でございます。中央通りにおきましても、町づくり長野を中心にパティオ大門に面した歩道で町のにぎわい創出事業が検討されているところでございます。単に石畳などのハード面が整備されただけで町の魅力やにぎわいが創出できるわけではなく、議員さんご提案のとおり、この制度を活用したソフト面からの積極的な歩道の活用策が必要だと考えております。今後はこの箇所の活用状況を見ながら、商店街と共同で他の場所への事業拡大についても検討し、中央通りがさらに一層地域の皆様に愛され、住民の憩いの場として活用されるよう取り組んでまいりたいと考えております。以上でございます。小泉一馬議員。はい、議長。はい、いい答弁ありがとうございました。次、公共施設白書についてお尋ねします。市長の議案説明によるとですね、3月に公表されるとされていました白書の公表が10月初旬になるということでございます。先般説明もありましたが、その遅滞の理由は何か、作業の遅滞について市民への説明をどうなさるおつもりなのかについてお尋ねします。寺田総務部長。
お答えいたします。白書作成の作業につきましては、各施設の現状把握を昨年の9月から始めましたが、対象となる公共施設が、建物で815施設、棟数で2082棟に加え、道路、橋梁、上下水道などのインフラ資産を加えますと、その数が膨大でありまして、古い施設の中には資料が散逸しているものがあるなど、当初想定していた以上に大変な作業であり、かなりの時間を費やすこととなりました。また施設情報の収集に時間がかかったことと合わせまして、当初は平成23年度までの状況をもとに作成する予定でございましたが、できるだけ直近のデータを用いて施設の現状と課題が理解できるよう、最終的に平成24年度のコスト状況等も反映させることとしたため、完成公表は新年度になる予定であることを3月の議会においてご説明申し上げ、市民を代表する議員の皆様のご理解はいただけたものと思っております。その後5月末の平成24年度の水道閉鎖を待って、施設所管会決算額の確認のため再度施設コストの調査を実施し、データの取りまとめ分析に3ヶ月ほどを要することとなりました。白書は今後将来の公共施設の在り方を検討していくための重要な基礎資料となりますことから、現在最終的な確認作業に入っておりますが、本議会冒頭で市長から来月初旬に公表する予定であると申し上げておりますので、改めて市民の皆様に説明することは考えておりませんが、今後本市の将来の公共施設の在り方について市民の皆さんともどもしっかりと検討を進めてまいりたいと考えております。以上でございます。小泉一馬議員。今後市民と公共施設再配置計画についてのっぴきならない話をしていくわけですよね。市民との信頼感を築いていかなくてはいけないこの時期に、遅れた説明をしなくてよいとするその理由をもう一度お尋ねします。議員に説明すればよいというものではないと小泉は考えます。寺田総務長。お答えいたします。遅れた理由につきましては、ただいま申し上げたとおりでございまして、当初想定していた以上に大変な作業であり、かなりの時間を費やすこととなってしまったということで、ございます。白書の作成に時間がかかったことについて、今ほど申し上げましたとおり、改めて市民の皆様に説明することは考えてはおりません。しかしですね、白書作成に際して公共施設に関する情報収集は当初想定していた以上に大変な作業となりました。多くの時間がかかりましたが、このことを通して公共施設を適切に管理運営していくためには、これまで各施設所管課が個別に分散管理していた維持管理費や利用状況などの施設に関する情報を今後一元的に管理していくことが大変重要であると感じているところでありまして、施設情報の一元化に向けて検討してまいりたいと考えております。以上でございます。小泉一馬議員。だからそれでね、市民の信頼を勝ち得ることができるんですかとお尋ねしているんです。寺田総務長。その点に関しましては今ほど お答え申し上げたとおりでございます。小泉一馬議員。報道によるとですね、公民館分館、これはなんかもう維持できないというようなお話を市民にされているというお話なんですが、公共施設再配置計画の時点でこういったお話が出てくるべきだと思うんですが、この足並みの乱れはどういうことなのか、所管部署間、教育委員会、それから総務部でどのような連携を取っているのか教えてください。寺田総務部長。
ご質問のご趣旨はですね、私いまいちよく今ほど理解できなかったんですが、今後の公共施設再配置計画の策定までのスケジュールということでよろしいでございましょうか。でそれについてまずお答えさせていただきます。白書を公表した後ですね、次の第2ステップというものがございます。この中で公共施設白書のデータをもとに将来にわたり真に必要な施設サービスは何か、最も効果的効率的な施設運営を行うにはどうすべきかなどについて、個々の施設のですね、より深い分析調査に基づいて十分な検討を重ね、それぞれの施設の方向性を明らかにするとともに、全庁的な公共施設マネジメントの指針を策定したいと考えております。実際ここまででどの程度の時間が必要になるか、現在のところ予測できませんが、すでに白書を公表している他都市の取り組み事例を見ますと、相当の期間が必要になると考えております。その後ですね、公共施設の再配置計画の策定ということになりますので、かなりの時間がさらにかかるだろうというふうに見ております。以上でございます。小泉風間議員。はい。藤沢教育次長。ただいま公民館の云々というお話ございましたけれども、常に私ども公民館、本館も29館、文館30何館抱えておりますので、そういうところでそういうものの維持管理をきちっとやっていくという中で、今後この公共施設の中の一つの公民館ありますけれども、それをどのように維持する、あるいはこれからどういう将来設計をしていくか、これは常に考えている課題であるというふうに考えております。小泉一馬議員。どうも連携が取れてないということだけは分かる答弁だったと思います。僕が聞いたのはね、文館維持できないということが一部の報道で出ちゃってるんだけど、それは事実なんですか。じゃあそこだけ聞きます。藤沢教育次長。公民館の分館を維持できないということを決定した、あるいは判断したということはございません。以上でございます。小泉一馬議員。委員長、にもかかわらず文館の維持云々の記事が出るということはですね、そもそも公共施設再配置計画で用意どんで、みんな揃って地域としてお話をしていくべきことが、もう足並み乱れちゃってるってことなんですよね。これきちんとリーダーシップを取っていていただきたい、リーダーシップの問題だと思います。このリーダーシップをどう果たしていくのか、誰がまとめていくのか、お尋ねします。寺田総務部長。公共施設の見直しにあたりましては、これまでも申し上げておりますとおり、市民の皆さんと情報を共有し、同じ認識で共に議論していくことが大変重要であると考えております。市全体の公共施設の再配置計画の具体的な策定方法等については、現在のところまだ決まっておりませんが、有識者や専門家の意見を聞きながら、ある程度の時間をかけ幅広い議論を行うとともに、特に施設の統廃合につきましては、地域や利用される皆さんと将来のまちづくりの視点から十分に議論を重ね、最終的にご理解を得られるような方法を検討してまいりたいと考えております。以上でございます。小泉一馬議員。
まあ、きちんとしていただきたいとだけ申し上げておきます。次、芸術監督内定者の処遇について伺います。久石上司が、内定と決まったようですが、来館して執務する日数は月に何日程度となるのか、また金銭面の処遇はどのようにお考えなのか伺います。藤沢教育次長。お答えいたします。芸術監督にご就任いただく久石譲さんには財団における自主事業の企画演出、また財団事業と関連した町のにぎわい創出事業の企画などの業務を担っていただく予定でございまして、現在業務内容を盛り込んだ契約書案につきまして調整を進めているところでございます。従いましてご質問の芸術監督の来館につきましては、芸術監督としての業務を遂行する上で必要に応じて対応をいただくという予定でございまして、定期的に来館をし質問を行うというようなことは想定はしてございません。また金銭面の処遇の関係でございます。現在契約額を含めた契約内容につきまして調整中でございます。契約前の段階でもございますので、契約金額処遇等に金銭面に関することに対しましては答弁は控えさせていただきます。よろしくお願いいたします。ただいま答弁の漏れが熱都市政務長のございましたので補足いたします。はい、先ほど交通量の調査ということで、7月から9月にということでご質問ございました。中央通りの今回都市再生整備計画における歩行者自転車交通量調査につきましては、同じ時点でやっておりますけれども、これにつきましては、7月の第3金曜日ということで、毎年固定をしているもので、9月に移す予定ということはございません。先ほどアンケート調査につきましては、9月に発送して実施しているところということで、これ満足度のアンケートでございます。よろしくお願いします。小泉一馬議員。不思議だと思うんですよね。今調整中ということなんですが、じゃあ金銭面のお話がなくてどうやって内定したのか教えてください。藤沢教育次長。芸術監督をお願いするにあたりまして、私どもで4つの視点ということで設けさせていただきました。要するにこういう方をどうしても芸術監督として迎えたいという中で、対応させていただいたものでございます。そういう中で、当然処遇というのもあろうかと思いますけれども、処遇につきましてまず、そういうふさわしい方をお願いをするというということがございます。その上で処遇等の内容について、決めていこうということでございます。以上でございます。小泉一馬議員。すると処遇については青天井でいいというみたいに聞こえるんですが、その点どうなんですか。藤沢教育次長。もちろん財政もございます、予算のこともございますので、その辺につきましては十分に配慮した中で対応していくと、ふさわしい方をまずお願いをするというのをもう第一にしたい、その中でそれにふさわしい報酬なりを調整していこうということでございます。以上であります。
小泉一真議員。委員長。まあ、市民から見て透明性が感じられる市政運営にしていただきたいと思います。松本市民芸術館は、芸術監督は年間90日、非常勤、嘱託職員、年俸制で、給料は市職員部長級程度となっております。参考にしていただきたいと思います。さて、次に行きます。東京オリンピック2020年決まりました。これは本市にとってもチャンスであります。市川議員もですね、質問されていましたけれども、合宿地として広く誘致をかけていく、このことが大事になってくると思いますので、このことについてのお考え、もう一度伺います。藤沢教育委員長。合宿地の関係でございます。まあ、昨日、副市長が答弁したとおりでございまして、教育委員会といたしましても、本市オリンピック施設の一層の有効活用も期待されることから、そういうことも可能になるというふうに見込んでおります。今回の東京オリンピックは、まあ、東日本大震災からの復興を、まあ、一つの目的としておりまして、被災地を応援するためのプログラムを計画しているというふうにも聞いてございます。事前合宿につきましても、まあ、被災県に誘致をして、まあ、選手と地域住民の交流を進めることなども、まあ、考えられているようでもございます。まあ、このような状況も踏まえまして、まずは今後設立される東京オリンピック組織委員会から、示される大会運営の詳細な内容なども確認しながら、教育委員会といたしましても積極的な対応を検討してまいりたい、このように考えてございます。以上でございます。小泉一真議員。委員長。はっきり言ってね、教育委員会だけじゃダメだと思うんですね。町内で連携体制を取っていく必要があると思います。今まで議会でも、スポーツコンベンション、スポーツコミッション、こういったものの取り組みが大事だと。で、まさにこれ、そうなんですよね。で、全庁的な体制、特に商工観光、この辺との連携、どうやってやっていくのか、その辺伺います。藤沢教育委員長。はい、教育委員会の中では、まあ、体育科ということで主として、まあ、体育関係、スポーツ関係やっておるわけでございます。まあ、スポーツの振興につきましては、常にまあ、それの団体ですね、競技団体との連携が常に大事になっております。また、そういう人たち、まあ、そういう大会等を誘致していくような場合には、また逆にまあ、いわゆるコンベンションビューローとか、そういうところの皆様との連携も大変重要になって、まあ、そういう意味では、産業振興部、それと教育委員会と、まあ、連携していくということでございます。まあ、そういう意味で、まあ、スポーツコミッションというようなこともございますので、それにつきましては、今度のこの東京オリンピックを契機にですね、さらにどんな連携を具体的に進めていくのか、産業振興部ともまた協議をしてまいりたいというふうに考えてございます。以上であります。小山商工観光部長。お答えをいたします。ただいま必要となるような、機関との協議というのにつきましては、JOC とか、まあ、スポーツ競技団体との、まあ、当然協議、県なども、まあ、含めた中で、まあ、協議は必要になってくるのかなというふうには考えております。商工幹部公部としましては、議員さんのおっしゃる通り、市としてそのいわゆる誘致をしていくんだという方針が決まった段階で、当然実行部隊であります長野観光コンベンションビューロー、そして関係機関であります商工会議所などと、まあ、十分な連携をさせていただいて、競技練習場所とかですね、まあ、宿泊場所、そういったところの、調整が、まあ、
本当に重要になってくるというふうに考えております。そういうところを積極的に、表に立って、当然誘致が決まった暁には、受け入れ体制を万全にしたいというふうに考えております。小泉一馬議員。プレオリンピック、それから合宿も含めてですね、オリンピックムーブメントを盛り上げていくんだというのは、開催都市としての長野市の一つの役割だと思うんですね。そしてそれを同時に経済的に活用していく、経済効果を発現させていく、これを両方並び立てていくようなリーダーシップが長野市には必要だと僕は思います。で、そういった意味ではですね、今日もう早速新聞にも載ってるんですが、長野県との連携、これも大事なことだと思います。長野県との連携をどう考えていくのか、お尋ねします。藤沢教育次長。当然いろいろな機関等ですね、長野市のみならず長野県、また国の方、また JOC 等も連携をしていきたい、で情報交換もしていきたいというふうに考えてございます。なお先ほど私、産業振興部というふうに申し上げましたけど、商工観光部の間違いでございます。よろしくお願いいたします。小泉一馬議員。長野県の中ではですね、長野市が唯一ホストシティですので、主体性を持って取り組んでいただきたいと思うんですね。で、もう一つなんですが、聖火リレー、これは長野市を走るのかどうか、今の時点でどう把握されていますか。藤沢教育次長。はい、東京オリンピックの聖火リレーでございますけれども、被災地を応援するプログラムの一つというようなことで、東北を縦断するコースが、計画をされているようでございます。全体コースにつきましては、これからできてくる、組織委員会によって、計画をされ、また明らかになっていくのではないかなというふうには考えてございます。猪瀬知事もいろんな、今回につきましてですね、いろいろな日本のすべての力が結集した、成果が今回の成功だと思うというようなコメントもされておりました。いろんなコースが考えられるかと思いますけれども、全体コースが、どのように決定されるか、長野市に来るか来ないか、今のところは、不明確ではございますけれども、長野県にですね、コースが設定されるという際には、本市はもとよりですね、可能な限りオリンピック施設などを回るコースも、提案することもできてくるかなというふうに考えてございます。以上であります。小泉一馬議員。はい。聖火リレーが来るか来ないか不明確、本当にがっかりする答弁だと思うんですね。来させるんですよ。オリンピックの開催都市でしょ。長野市がきちんと責任を持って警備面なんか提案するから、こことここ観光地回って、こことここ五輪施設回って、軽井沢とか白馬とかね、山の内町とかと、そういうところと連携して取り組む、それこそがオリンピックムーブメントを盛り上げるんだという提案が必要だと思いますが、いかがでしょうか。藤沢教育委員長。長野市としましてもですね、オリンピックムーブメント、これを盛り上げるために、最大限のことをしてまいりたいと思っております。樋口副市長。
先ほどの直前合宿、それから聖火リレーの件、これはまだ招致委員会も立ち上がってない段階で、組織委員会も立ち上がってない段階で、基本的にはまだ決まってないという状況であります。それから合宿の話にしましてもですね、おそらく JOC あたりがその窓口なんじゃないかなという話をお聞きしておりますけれども、これをまた組織委員会との話し合いの中でどういう状況になるかわからないということはございます。私も今月末くらいにですね、いろんなお話もナショナルトレーニングセンターの話もございますので、 JOC 並びに東京都の方に訪問しましてですね、その辺のお話はさせていただきたいというふうに思っております。以上です。いいんでね。小泉和真議員、しっかりお願いします。